どちらまで行かれますか？それでは出発。してんじゃねえぞ。勝ち行こうぜ。私の番。どうかみたいな。相手してやる。なめんなよ。おれおれ。おい。はい。仕留める。しつけの時間。勝ち行こう。どうしよっかな。頑張りますか。やっぱしないんだ。勝負あったらいつでも戦えるぞ。懐かしいな。舐めるな。楽しませてもらうよ。やるか。はい、始まる。かかってこいよ。仕留める。空くれてやる。始め。私の番。やるのかよ。相手してやる。頑張りますか。俺の番か。寝てるわ。血が傷口から。どうしよっかな。やる。出番が来たな。どうした。
私の番。どうしたらね。大丈夫。こんなもんだ。思い出せ。そういえば、邪魔すんじゃねえよ。いつでも行けるよ。私の番。頑張りますか。行くぜ。出番が来たな。うわ、前が見えねえ。どうしよっかな。どこだ私の番。やるのかよ。脇が甘いな。空、くれてやる。はじけ飛べ。行くぜ。逃がしゃしねえぜ。終わらせる。いい感じ。見とれないでやね。
それよりさ、いらっしゃいませ。いただきます。ごちそうさまでした。ありがとう。いらっしゃいませ。いただきます。ごちそうさまでした。ありがとうございました。邪魔すんじゃねえよ。かかってきやがれ。力の差を見せてやる。脇が甘いな。しつけの時間だ。腰が手加減はなしだ。かまかせんじゃねえぞ。相手してやる。かかってこい。やろうぜ。見さらせ。うわー、結構調子いいかも。どうして見せてあげる。くれ。私はやろうぜ。どこ見てんの。かかってこい。調子乗って止める。空くれてやる。はじけ飛べ。これで問題ねえぜ。調子出てきたぞ。なめんなよ。はい、かかってきなよ。来やがれ。寝てるわ。てめえ、畜生。違う。かかってこい。容赦しないぞ。相手してやる。やるだ。はい。遊んでいるんだ。さっさと来い。恥かいても知らないから。来ないのか。必殺。うわあ、楽しいね。ここは任せて。やるのか。どうした。容赦しない。くれ。どこにいやがる。あっちいだ。目をやられた。シャープ、あっち。邪魔すんじゃねえよ。
くれ。どうしよう。体が重い。相手してやる。極まれ。脇が甘いな。て。手加減はなしだ。なめんなよ。終わらせる。かますぜ。かかってこい。恥かいて知らないか。来やがれ。見さらせ。よっこらせ。乾杯。乾杯。結構調子いいかも。調子乗ってんだね。逃がしゃしねえぜ。さっさと来い。遊んでやろうか。動けねえ。どこにいやがる。くそ、傷が深い。邪魔すんじゃねえ。やっつけ。うわっ。どうし、やるせないな。恥かいて知らないから。どうい。ちくしょう。ちがう。た。うわ。これ。うわ。かかってこい。気乗りしねえな。来ないのか。問題ねえ。出番が来たな。かかってこい。やめんなよ。どうか見てんな。そらよ。すまない。私の番。相手してる。これで問題ねえ。血がやべえな。来ないのか。うらっ。ガッチ。邪魔すんじゃねえ。どうした。傷が深いから。恥かいたの知らないから。来やがれ。聞かしてんじゃねえぞ。治療する。これで元通りだ。行くぞ。これで元通りだ。バッチリだぜ。頑張りますか。どうした。俺の番か。邪魔すんじゃねえよ。やろうぜ。かかってこい。恥かいても知らないから。おい、さて、かかってきなよ。寝てるわ。ちくしょう。ちがう。どうしよっかな。感知した。感知した。私に。やるのかよ。気づらすけーよ。恥かいてもしれない。うわ、ちくしょう。違う。感知。出番が来たな。相手してやる。必殺。一息つこうや。乾杯。乾杯。行くぜ。遊んでいる。終わらせる。私の番。
やるか。仕留める。せいよ。そこだ。傷が吹けよ。ふん。逃げ。ちくしょう。違う。頑張りますか。見さらせ。よっこらせ。乾杯。乾杯。かかってこい。キズナスケ。ほれほれ。くらえ。私の番。調子乗ってんじゃねえぞ。どうしよっかな。問題ねえぜ。これで。やる。恥かいても知らないから。脇が甘いな。出番が来たな。かかってきなよ。体が重い。やったろうぜ。よし、私の番。惜しかったね。悪くない気分。まだ強くなれるだね。大人の渋みが出て人生これ成長ってな。まだまだ強くな。素直に喜んでおくか。よし。いらっしゃいませ。いただきます。ごちそうさま。ありがとうございました。開けてみるか。開いた。調子いい。
もらっちゃっていいんですか？ありがとうございます。思い出せ。いらっしゃいませ。ありがとうございます。どうやって始末やってやろうぜ。力の差を見せて。さっさと来い。脇が甘いな。しつけの時間だ。死ぬ。こっちですよ。しびれる。ここは任せて。来ない。容赦しない。くれ。調子出てきたぞ。やるのかよ。寝てるわ。見たかよ。状況だけは買ってやるよ。
いい感じ。いらっしゃいませ。いただきます。いただきます。ありがとうございました。そういえば、どちらまで行かれ？それでは。ソンヒ、腕を怪我していないか？血が出てるぞ。本当だ。どこかに引っ掛けたか。まあこの程度放っておいても。いや、細菌が入ったり後になるかもしれない。手当てした方がいいだろう。ちょっと見せてくれ。大丈夫だ。応急セットは持ってるから自分でやるよ。おせっかいなんだな、キリュウさん。かもな。ソンヒは周りにはよく気を配るが、自分を後回しにしがちだからな。リーダーとしては立派だが、もう少し自分のこともいたわるといい。あなたがそれを言うのか。ありがとう。よし、よく分かってきた。モテる男の条件にさ、最近よく清潔感ってあるじゃん。学歴や収入とかと肩並べてるけどさ、この清潔感ってのはいまいちピンとこねえんだよな。というと？これ風呂入ってりゃモテるって話じゃねえよな。まあそうかもな。最低限入るべきとは思う。だとしたらこの清潔感って何？なんだ感って。お前なんかあったのか？うちのキャバクラでもちょっと話題になったんだけど、その言葉結構曖昧なのよね。髪や服が整ってるっていう子もいれば、イケメンが好きって言いにくいから
言い換えで清潔感っていう子もいたわ。やっぱりか。合コンとかで無菌状態の男がモテるんじゃねえのか。合コンに来る無菌状態の男って何だ。まあ清潔感ってのが何なのかは俺もよくわかんねえが、人と会う時は身だしなみを整えていった方がお互い気持ちいいだろう。そういう心が清潔感の第一歩なんじゃねえのか。さすが桐生さん、綺麗にまとまったわね。わかったよ。これからは毎日風呂入るよ。そら当たり前だ。あ、フリマアプリから通知だ。値引きしてほしい子。なんだ、値切られてるのか。そうなんです、もう使わないものだし、ちょっとくらいなら。ってこれじゃ半額じゃないの。ズーズーしいなこいつ。断るのか。送料も考えると赤字になっちゃうしな。そうだ、キリュウさん買いません？キリュウさんなら半額でいいですよ。おう、何を売ってるんだ。美顔器です。いい感じだ。検証でスニーカーが当たったんです。奇跡的にサイズもぴったりで。検証ってちゃんと当たるんだな。私もちょっと驚きましたけど、ここで運使っちゃったかも。いつもはヒールの高い靴が多いからスニーカーが新鮮で。なるほど、そういう感覚は俺にはなかったな。ほんと、もうどこまでも歩けそうでいいですよ。俺も革靴が多いからスニーカーにしたら気持ちがわかるかもな。今度みんなでスニーカー履いてウォーキングしましょうよ。きっと北海道から沖縄まで歩きたくなりますよ。おいてめえ、本当にそれやったら北海道を出る前に靴がやられるな。よし。なんか文句あんのか。勝ちに行こうぜ。地獄を見せてやんよ。調子出ないな。こっちに来い。容赦しない。思い出せ。待てね。
思い出せ。その肌を楽しませてもらうよ。楽しみです。力の差を見せて。対決してやる。来いよ。どこ見てんの。仕留める。ここは任せて。やるのか。目障りだ。容赦しない。かますぜ。調子出てきてやるのかよ。終わらせる。見たれないで。やってやるよ。キリュウさんってゴルフとかやったことあるんですか。まあな、ゴルフ場を回って楽しんだりもしていたぜ。サエコはどうなんだ。仕事柄ゴルフの知識があるとお客さんと会話も弾みますからね。勉強がてら打ちっぱなしとか言ったんですが全然ダメ。ボールに当てるの難しいですね。何かコツってあるんですか。やっぱ慣れが大事だな。素振りするだけでも結構変わるぜ。ああ、だからおじさんたち傘で素振りしてるのか。それはどうだろうな。いい感じだ。エモいぜ。調子がいいぞ、私は。かかってきなよ。ほっ、どうやら、やろうぜ。かかってこい。浮き上がれ。相手してやる。仕留める。容赦しないぞ。やろうぜ。必殺。手加減はなしだ。ほれほれ、どこに来てこい。来やがれ。やるか。やろうぜ。あめんなよ。やろうぜ。恥かいても知らないから。はい、遊んでやるぞ。こいつデリバリー頼むぞ。
気出てきたぜ。リズムだ。かかってきな。渋みが出てきたぜ。そういえば、来て通ってた日が懐かしいな。制服か。俺の頃は学ランだったが、最後に来たのはいつだったか。桐生さんの学ラン姿とかちょっと見てみたいかも。お互い制服着て話したらちょっと面白いかもな。まあタイムマシンでもない限りそんなことできない。あ、うちの店の企画で制服のイベントあるからできますよ。男性のも用意あるので、桐生さんもよければぜひ。案外何でもできるもんなんだな。よし、桐生さんって教師とかも結構似合いそうですよね。そうか。ええ、教え子のヤンキーがチンピラにさらわれるんですけど、そいつが囚われてる倉庫に乗り込んで暴れる桐生先生。目に浮かびますね。お前の教師イメージは何十年も前で止まってそうだな。いい感じだ。絆が深まったぜ。楽にしてやるぜ。始めようか。私の番だ。恥かいても知るんだ。どうしよっかな。出番が来たな。相手してやる。やるのか。行くぜ。追撃する。は
やるか。よし。そうした。まだまだ強くなれそうだ。勝負あったら。置いてかないでくれよ。コールが多かったが、こっちはずっと晴れてる。おいてめえ。でも私、雨って結構好きなんですよ。おお、そうなんか。珍しいな。まあ正確には雨っていうよりも傘が好きなんです。おしゃれな傘を持って出かけたいので、雨の日も大歓迎ですよ。なるほどな。雨の日を楽しむのはいいことだ。俺も高い傘を買ったことがあるが、台風で瞬殺だった。台風は歓迎しませんね。よし。あら、キリュウさん、もしかしてお酒飲もうとしてます？お体は平気なんですか？少し香りを楽しむ程度にやるだけだ。心配いらねえよ。もう、そういうことなら今私の隣の席空いてますけど。おう、ご相伴に預かるとするぜ。サエコはキャバクラのママをやってるんだったな。ええ、こう見えて一応オーナーです。前のオーナーが亡くなった後、いろいろあって経営を引き継いだんです。お店の接客は若い子たちが頑張ってくれてるけど、時々は私も接客してるんです。だとすると、俺もこの状況じゃ金を払うべきなのかもな。本当はそうですね。でも桐生さんには前にいろいろ助けてもらったし、私たち借りがありますから。桐生さんからお金なんてもらえませんよ。お、いけない。桐生さんじゃなくて鈴木さんって呼ばなきゃでしたっけ。仲間うちでは本名で呼んでくれ。この店に敵はいないし、そうしてくれると嬉しい。ですよね。私もその方がずっとやりやすいです。じゃあ他のメンバーはともかく、私は桐生さんって呼ばせてもらおうと。やっぱり桐生さんは一口お酒飲むだけでも貫禄ですね。大人って感じ。お互い様だろう。バーで一人飲みするお前もなかなかの貫禄だったぜ。そうですか。じゃあお店の経営に若さを吸い取られちゃったかも。確かに一国一城の主なら若さだけじゃ切り抜けられねえだろうしな。そうなんですよね。そのせいか、私に言い寄ってくる男の人も昔と比べて口説き文句が変わってきました。おお、どんな風に？彼らは断るごとに付き合った先のことを、具体的には結婚を意識してるような感じを
ちらつかせてくるっていうか。なんだか表客だな。他の若い女の子にはそうでもないんだけど、私がつくお客さんの中にはちょくちょくいますね、婚活中の人で。それってつまり私の年齢が適齢期で、少なくとも周りからはそういう目で見られてんだろうなって意識しちゃう。しかも言い寄ってくる人たちの中には結構お金持ってて条件いいなって男もいたりして。案外まんざらでもなさそうじゃねえか。どうですかね。正直私としてはあまり結婚願望はないし、今のままでも十分楽しくやってるから。でもその一方で私には双子の妹がいて、あの子には今付き合っている彼氏と結婚して早く落ち着けばいいのにとか思っちゃう。だって早く結婚しないと適齢期逃しちゃうから。そいつはおかしいだろう。双子の妹なら年齢も同じなんだからよ。そうなんです。自分のことは棚にあげてね。我ながら都合のいいこと言ってるなって分かっちゃいます。それが分かってるなら俺から言うことはねえな。そういえば、ん？一番は私のこと何か言ってました？ハワイで一緒にいた時。さてな、急にどうしたんだ？春日のことが気になるのか？そういうわけじゃないんですけど、私はしばらくあいつと話してなかったから、ちょっと頭にくることがあったし。しばらく話してないってどのくらいだ？いえ、別に元気でやってたんならそれでいいんです。まあ一番のことだから、どこにいたってしぶとく明るくやってんだろうなって想像してましたし。やだ、ちょっと桐生さん、何急に黙っちゃったりして。春日に伝えたいことがあれば俺が聞くぜ。何でも言ってみろ。そんな、伝えたいことだなんて今のところ大丈夫。でもありがとうございます。別に今すぐでなくてもいい。これから先いつでも構わねえ。俺にできることがありゃ何でも言ってくれ。はい、わかりました。ふん、どうしたもんかな。ここで俺があんまりお前と楽しく飲み続けると春日のやつがひがんじまうかもしれん。え、やだな、もう。だから私たちはそんなんじゃないですってば。そっか。じゃ、また機会があったら一緒に飲んでくれ。迷惑でなけりゃな。迷惑だなんてとんでもない。ただし桐生さんの体に触らない程度にですよ。よかった、ならこれからもよろしく頼む。ええ、そうですね、もちろん喜んで。よう、
隣空いてるか、ソンヒ。え、あ、ああ、もちろん。見ての通りだ。どうかしたか？なんだか浮かねえ顔してんな。いや、なんてことないんだ。キリュウさんは気にしなくていい。わかった。じゃあ、そのなんてことないことを話したくなるまで気長に待たせてもらうさ。そう来るか。まったく、かなわんな。なるほど。じゃあ、幹部の良きおじさんたちがあんたの目を盗んで不穏な動きを。ああ、最近特にコミジュルの若手たちから苦情というか困っていると声が上がってる。おじさんたちは私の前では従順なんだがな、何かあるとすぐ若い者に当たり散らすらしい。まったく、何か私に異論があるなら面と向かって言えばいいものを。自分より経験や年が上だったりする部下は取り扱いが難しいな。コミジュルの女王も人知れず苦労してるわけか。たあいもない話だし、これは私だけの問題だ。キリュウさんが気にするような話じゃない。その幹部たちは俺と年代も近い連中だったろ。何か力になれるかもしれない。よしてくれ。これ以上身内の恥をさらすようなことはしない。こっちに来てからあんたには随分世話になってる。次は俺の番だ。あいにくだが客人とはそういうものだ。気兼ねはいらないよ。私も好きでやってる。客人であると同時に桐生さんは病人でもある。まずは自分のことに専念するんだね。耳が痛えな。以前はこの偉人町で3つの組織が目を光らせていた。コミジュル、ハンピン・リューマン、清流会だ。表向きは三組の構想を重ねながら、実は外部勢力が入らないよう守りを固めていた。その頃に比べると最近の偉人町は平和が続いた反動で少し緩んでいるのかもな。それは私にもどうしようもない。しかしそこを桐生さんに心配されるのは私のメンツに関わるんだ。分かったよ。そうまで言われちゃこれ以上口出しできないな。なんだか絡み酒になってしまった。すまない、こんなつもりじゃなかったんだが。いや、いいさ。ああ、私の立場でこんなこと言ったら僭越でしょうが。ん？私は以前より今の偉人町の方が好きですよ。コミジュルの方々もだいぶ社交的になりましたしね。ああ、そうだな。組織の全員ではないが、町の住人に挨拶をする者も出てきたらしい。コミジュルといや、まず表には出ない秘密組織ってイメージだったもんだがな。登場会も近江連合もない今、近場に敵対組織はない。つかの間かもしれないが、平和を楽しんでいるんだ。なるほどな。ありがとうマスター。私も今の偉人町は嫌いじゃない。そうそう、以前ここに通ってくれていたコミジュルの方がこんなものを私にくれましてね。これはうちのメンバーがかぶっている仮面だな。韓国の伝統芸能で使うのをコピーしたんだ。どうしても必要な汚れ仕事をやるときはそいつで顔を隠していた。ええ、ですがこれの持ち主はもう長いこと仮面をかぶってなかったそうです。その後結婚することになり、この町に根を下ろすべく組織からは円満に足を洗わせてもらったと。この仮面はこれから仇になるということで店に置いていってくれたんです。
確かに大きく様変わりしているようだな、コミジロは。いや、だからといって部外者にその仮面を渡すとはな。けしから少し引き締めた方がいいのだろうか。あんたもたまには気を緩めたらどうだ、ソンヒ。よく怖い顔になってるぜ。ふん、そこが私の良さというものもいる。組織を束ねる時もこわもてでいた方が分かりやすい。半純義などもそう言ってるが、そのキリュウさんはどう思う？どうだろうな。分かりやすいってのは下の者にとっちゃいいことなんじゃねえか。そうか、キリュウさんもそう思うか。やはりキリュウさんと飲む酒はうまいな。それは俺もだ。俺は死んだ身だからな。またこんな風に飲めるなんて思わなかった。だからこそこの一杯一杯がうまく感じる。一緒に飲める友人がいればこそだ。友人？私のことをそう呼んでくれるのか？ああ、俺の一人相撲でなきゃいいがな。まさか。光栄だね。いらっしゃい。いただきます。ごちそうさま。ありがとうよ。開けてみるか。やったぜ。おでんのいい匂いがするな。サイコはおでんの具で何が好きなんだ？そうですね、白滝、卵、牛すじ。でも最近のお気に入りはロールキャベツかな。何？ロールキャベツ？今はそんな具もあるのか。おでんの出汁とお肉の旨味がよくあって美味しいんですよ。そりゃうまそうだ。
おでんは味の染みた大根が定番だったが、いつか味の染みたキャベツに取って代わられるかもしれねえな。いい感じだ。あ、ゲームセンターだ。久しぶりにちょっと遊びたいかも。サエコは普段どういうゲームをするんだ？格闘ゲームとかですかね。店の子や常連さんが好きで、最初は付き合いみたいな感じでやってたんだけど、ハマっちゃって。付き合いってことは相手に花持たせたりしてたのか？毎回私の KO 勝ちですね。わざと負けるのなんて嫌だし。付き合いとは。よし、思い出すぜ。喧嘩売ってんのか？覚悟しろ。楽しませてもらうよ。やるか。ほら、俺の番か。目障りだ。テリア、おお、頑張りますか。恥かき、任せて。目が。私の番。で。私の番。やるのかよ。よそ見すんな。さっさと来い。来いよ。脇が甘いな。遊んでやろうか。どこ見てんの？ん？やるのかよ。終わらせる。あ、むっちゃ血出てる。出番が来たな。見さらせ。さっさと来い。うわっ！感激。
頑張りますか。バシッと決めるぜ。やりづらいね。よし止める。ソーラくれてやる。はじけ止め。やるのか。かかってきなよ。行くぜ。強くなれるとはな。人生これ成長。いい感じ。偽物じゃねえぞ。くたばれ。かかってきやがる。やるか。頑張りますか。ほら、来いよ。行くぜ。離せよ。どうしよっかな。やるのかよ。相手してやる。私の番。私の番。俺の番か。見とれないでね。俺の活躍。私は大丈夫。あれ、発売日今日なんだ。今度新アトラクションで。
キリュウさん。キリュウさん、ここのキャバクラ一番とよく来てたんですよ。いい子も多いし、パーッと楽しむにはもってこいっすよ。ここ、うちのライバル店なんですけど。あ、ナンバのお墨付きなら、ここもいい店なんだろう。おー、女性も OK なのか。面白そうだ。よし、私も同行しよう。でもさっちゃん来ないだろうし、入るのまた今度かな。いや、みんなが行くなら私も行くわよ。敵情視察ってことで。ならみんなで楽しむか。俺のおごりだ。やったー。じゃ、行きましょう。さっちゃんが一番乗り気じゃねえか。さっちゃんの店ってクリスマスとかハロウィンってイベントやんの？そりゃやるわよ。そういう行事は大事にしなきゃ。楽しみにしてるスタッフも結構いるのよ、コスプレとか。割とみんなノリノリなのか。あ、サンタ服とかいいよな。俺もガキの頃サンタの格好して年少組の枕元にプレゼントを送る係だったな。今思えばあれもコスプレなのか。子供時代のキリュウさんがサンタ服って、ちょっと見てみたい。写真とかないんですか？誰か撮ってたような気もしたが、さすがに残ってねえだろう。私だ。探し物を頼めるか。あ、極秘任務で。ソンヒ、コミジュルのエージェントに電話しないで。開けてみるか。開いた。よし。何見てやがる。イラつくんだよ。やってやる。楽しませてもらうよ。やりますよ。どこ見てんの？私の番。来なよ。なめるなよ。やるか。どうしたどうした。どうした。やりますさあ。恥かいても知らないから。ぬぬ。相手してやる。かかってきなよ。脇が甘いな。しつけの時間。出番が来たな。どうした。見さらせ。うわ。どうしよっかな。なめんなよ。逃がしゃしねえぜ。相手してやる。見せてあげる。やっ。俺の番。うわっ。しびれる。おっつ。恥かいて知らないから。やるか。さっさと来い。きっついな。わ
私の番。容赦しない。話せ。さて気乗りしねえな。やるのかよ。目障りだ。どこ見てんの。うん、来ないのか。寝てるわ。私の番。相手してやる。仕留める。ソラ、くれてやる。弾け飛べ。体を持て。よし。どうした。必殺。見せてあげる。やっ。どっさい。体が重い。やる。さっさと来い。これで元通りだ。熱い。逃がしゃしねえぜ。せい。追撃する。私の番。いざ。勝負は俺の活躍。悪くない気分だ。大人の渋みが出てきた。まだまだ強くなる。いい感じ。いつでも戦えるぞ。マッサージ店行きたいな。腰が凝っちまって。俺強めの指圧が好きなんですよね。痛いくらいが効いてる気がして。強めの指圧か。それなら俺がマッサージしてやる。やったことはねえが強く押すのには自信があるぜ。あ、いや、腰が再起不能になりそうなんで遠慮しておきます。そうか、残念だ。いい感じだ。コンプリートだ。さんとたくさん歩いたり話したりしていろいろ知ることができました。うん、そりゃお互い様だ。お前は面白いやつだよ。なんば声です。今度朝焼け橋でゆっくり話しませんか。俺のお気に入りの場所なんすよ。ああいいぜ。そろそろ美容院予約しないとな。うん。どうした、あまり行きたくないのか。そうじゃないんですが、出費がかさむなと思って。最近宿毛矯正が取れてきちゃって、あれ結構高いんですよ。宿毛矯正？サイコはくせ毛だったのか。そう、朝のセットに時間がかかっちゃって地味に大変なんです。キリュウさんは髪まっすぐですよね。逆にパーマとかどうです。パーマか。まあそのうちやってみてもいいかもな。本当に？キリュウさんの爆発頭見たいな。いや、爆発させるつもりはないぞ。よし、よく分かってきた。あ、このお店は電子マネーで払うとポイントつくんだ。電子マネーか。聞いたことはあるがよく知らねえんだよな。スマホのアプリにお金をチャージして支払うんです。スマホだけあれば買い物できるしポイントもつくしで便利ですよ。ただ店によって使える電子マネーが違うのが難点で。
私は8つの電子マネーを使い分けてますね。そう。本当に便利になってるのか。いい感じだ。絆が深まったぜ。やる気か？後悔するなよ。やるか。行くぜ。逃がしゃしねえぜ。終わらせる。もう許さない。頑張りますか。任せて。私の番。私の番。すりゃ。しびれる。相手にならねえな。それよりさ、アンティークのグラス熱心に見てる。びっくりだよね。ところです。好調だ。どちらまで行かれますか。それでは。これが青龍会の。ああ、新しい支部だ。そしてここはかつての東城会本部施設だった。大解散の後ずっと無人でいたわけか。それを今になって青龍会が。偉人町以外にここが必要なほど連中は組員を増やしている。話には聞いていたが、実際この目で見るとやはり青龍会の動きは穏やかじゃないね。キリュウさん。この場所に東城会以外の者が我が物顔でいる。そんな光景を見る日が来るとはな。行こう。遠くから見ていたって沢城や海老名と話せるわけじゃない。桐生さん、あんたはあまり目立っちゃまずい。もし素性がバレたら面倒だろう。ああ、そういや孫姫か。よっしゃ、俺が行ってくる。どうも、俺は難波ってもんで。沢城さん、こちらにいらっしゃいますよね。何かご用で。いや、俺はその沢城さんと古い知り合いっつうか、この間ハワイまでの旅費も出してもらったんでご挨拶したいなと。特にお約束いただいておりませんので、お引き取りを。まあそう言わないで、ちょっと話がしたいだけなんですって。俺たち沢城さんに聞かなきゃならんことがあるんです。お通しできません。理由はさっき言った通りです。なんだよもう。じゃあ海老名さんに言ってもらえませんかね。若頭の。俺は海老名さんともこの間話してますから、伝えてもらえれば分かりますって。ダメだっつってんだろ。
ぶっ殺されてえのかおっさん。青龍会若頭補佐の奈良崎と申します。何か行き違いがあったようで大変失礼いたしました。話せそうなのが出てきたな。海老名の頭より客人として案内するよう言いつかりました。お名前の詮索も不要とのこと。奈良崎さんがわざわざこいつらを。若いのは物を知らん。しかしここまでとは思っていませんでした。まさかあなたの顔も知らんとは。改めてご無礼をお詫びします。沢城と話がしてどこにいる。まあそう焦らず、どうぞお入りください。遅いらっしゃいました。歓迎しますよ。青龍会の沢城と申します。随分横行な出迎えだな。驚かれたなら申し訳ありません。ですがこれも必要なことなんです。なんせ東条会近江連合なき今、全国の極道の旗印となるのはうちなんですから、それなりの意向ってもんを示さなきゃ。連中をまとめ上げることなんてできやしません。下っ端並べて客人に睨み聞かせることがお前の言う意向ってやつか。恐れ入ります。さあ立ち話もなんですから、どうぞ奥へ。頭の海老名もお待ちしています。そこの奈良崎がご案内差し上げます。案内は無用だ。なるほど。まだ頭の方は体ほど衰えちゃいないわけですから。なんですって、あんた今なんて言った。おい待てって、さっちゃん。いつかこの続きをしてやってもいい。だがただ火遊びしてだけなら今日は急いでるんだ。別の日にしろ。
ほう。いや。そうか。いや。キリュウさん、やはりご案内すべきでしたかね。迷われたのかと思いましたよ。引っ込んでろ。案内は間に合ってると言ったはずだ。東上界の四代目として今のこの場所がお気に召さないことは察しがつきます。ですがつい最近まで廃墟だったのを我々がここまで直したんです。お前が海老名か。ええ、沢城さんのことは紹介するまでも。ああ、
日本中の極道を引っかき回した男だ。無所に入ってたはずが本当に出てきたんだな。俺をご存知だったとは光栄ですよ、桐生さん。どうぞ皆さん。桐生さん、俺と話す気があるならその椅子には座らないでもらえるか。ああ、なんだと。そこは登場界のてっぺん取ったもんが座ってた椅子だ。俺は昔そいつをめぐって何人も死んだ組織の生き残りなんでな。あんたに悪気はなくとも、知らねえ奴がそこに座られちゃ愛想よくはできねえ。てめえ立場わきまえろよこら。いいんだ奈良崎。頭、今のがまさに私の期待した伝説の竜だよ。改めまして、どうかおかけになってください。では始めましょうか、桐生さん。清流会が組員を増やしてんのは行き場をなくした元坊の受け皿になるため、そういう話だったか。ええ、堅気の世界は一度裏に足を踏み入れた人間に厳しいもんで。でも社会復帰できそうな人にまで声かけて組に入れてるって聞きましたけど、孫飛が手に入れた確かな情報です。元坊の社会復帰はあなた方の想像を超えて脆いものです。彼らには確たる居場所が必要だ。それは安定した雇用と言い換えることができる。組に入れているのはあくまでそこへ至るまでの一時しのぎです。清流会はその雇用をハワイに用意するつもりらしいな。さすがはコミュジュルの女王、お耳が早い。我々には縁あってハワイにビジネスパートナーがいるんです。ビジネスパートナー、桐生さんはご存知かどうか。うちで今一番でかいしのぎは捨てられないゴミの保管ビジネスです。ただしその事業は私のアイデアではありません。先駆者がいましてね。それを教えてくれたのがハワイにいるビジネスパートナーで、パレカナという宗教団体なんですよ。え、なんだと。40年前にハワイへ逃げた茜さんを救ってくれた人たちです。どうやらもうご存知のようですね。まあな。話は前後しますが、私には極道の第二次大解散のために沢城さんの知名度が必要でした。で、獄中にいた沢城さんと対話を重ねる中で個人的な心残りがあると伺った。もちろん茜さんのことです。そこで私は彼女を救ったというパレカナに興味を持ちましてね。調べるうちに彼らのゴミ保管ビジネスを知ったんです。彼らは教団で保有している島があり、そこにうちの倉庫と似た施設を持っています。ネレ島のことか。そこでパレカナもゴミビジネスを。ええ、こちらからコンタクトを取ると彼らはノウハウを気前よく教えてくれました。我々の目的が罪人の浄化であると理解し、向こうから元坊の受け入れも申し出てくれたんです。つまり最近清流会に入れたにわか組員たちはそのネレ島に。ええ、
うちが横浜の倉庫でやっているのはいわば肩慣らし。ハワイでパレカナと進めている方が本命です。ネレトはパレカナの聖地だったはずだ。信者の中でも選ばれた人間しか立ち入れない場所だと聞いている。そこによそ者のヤクザをよこすってのか。お詳しいですね。ですがそこも含めてパレカナは飲んでくれています。それにうちの連中はあくまでゴミの海運から荷下ろしまでを担うだけですから、実際のところ島にはほとんど立ち入りません。聖地を汚すような行為には当たらない。そう先方は捉えてくれています。お前たちとパレカナの関係は分かった。その上で春日をハワイに差し向けたのはどういう意図だ。一をハワイへ行かせたのは純粋に前々から茜さんが会いたいと言っていたからです。だから清流会の件とは一応無関係ということになります。沢城、お前は今茜さんがどういう状況か知っているのか。どういうことです。パレカナに使われているギャングどもに追われている連中の狙いは茜さんの連れている女の子だ。捕まればおそらく命はない。なんだって。確かなんですかその話は。その反応は知らなかったってことか。我々もヤクザです。相手の調べは入念に行いました。ましてパレカナとの提携は第二次大解散の要ですから。こっちが出まかせを言ってると。この場では水掛け論にしかならないという話です。今提示できる証拠はあるんですか。そりゃとはいえ他ならぬ桐生さんからのお話です。無下にするわけにはいかないでしょう。少し時間をいただけませんか。改めてパレカナを調査します。パレカナがもし本当に俺が言ったような連中だったらどうする。ここでもしもの話は控えさせていただきます。ヤクザが一度口にしたことがどれほど重いかは四代目ならご理解いただけるでしょう。そうか。なら今はこれ以上話せることはなさそうだ。貴重な情報ありがとうございました。状況落ち着きましたらぜひお食事でも。ああそうなるといいな。いやーかましてやりましたね。あの沢城もずっとかしこまってやがった。ほんとヤクザの本拠地まで行ったのに全然怖くなかったもんね。しかし収穫は少し物足りなかったかな。そう清流会とパレカナがつながってたのが分かったのは大収穫じゃない。エビナがブライスの本性を知らなかったかどうかが問題だけどな。今はエビナたちの反応を待つしかなさそうだ。そうだね。そういや桐生さん、その後やりたいこと増えました。エンディングノート忘れちゃいないでしょうね。覚えてるよ。そうだな、久しぶりに本部なんて言ったからだろうな。一つ大事なことを思い出した。お、
何です？あまり楽しいことじゃないんだが、墓参りに行きたい。俺の大切な人たちなんだ。全然いいじゃないですか。俺らもお供していいですか？そうしてもらえると俺も助かる。一人だと少し湿っぽくなりそうだからな。そう言ってもらえると私も嬉しいです。私たちだって桐生さんの力になりたいんですから。はあ、ありがとうな。よし、なら早速向かおう。道案内は頼めるな。はあ、タクシーを拾おう。よっと。しかした顔しやがって。成敗してやる。覚悟してよね。やるか。どうした。来なよ。ほれほれ。脇が甘いな。行くぜ。効かねえぞ。遊んでやろうか。寝てるわ。私の番。前方確認よし。焼いたパンのいい匂い。でもこの頃は外でパンを買うのも減っちゃいましたね。飽きちまったのか。いえ、最近ホームベーカリーを買ったら作るのハマっちゃって。ホームベーカリー？自分でパンを作ってるのか？ええ、最近のはすごいんですよ。コネ、発酵、焼きが全自動。発酵時間の調整もできて、パンの食感も変えられるんですよ。ほう。焼き加減を変更すると耳の柔らかさも変えられるんです。今ならキャッシュバックですごくお得に買えて。サエコはテレビショッピングに出たら大活躍できるかな。え？よし。戦闘開始だ。やってやろうぜ。やるか。出番が来たな。来ないのか。見さらせ。どうしよっかな。おれおれ、見せてあげる。くれ。こんなもんだ。置いてかないでくれよ。何見てんだよ。
最近腕に筋肉がついてきたかも。いいじゃねえか。トレーニングでもしてるのか。いや、むしろあんまりジムとか行けてないくらいなんですけど。あ、あれかな、鍋。鍋？そう、フランスの高いお鍋を買ったんですけど、これが重くて。でも丈夫だし、お料理が楽しいから最近いつも使ってるんですよ。だが鍋といっても限度があるだろう。そんなに重いのか。6キロくらい。思ったより重かった。いい感じだ。よく分かってきた。よう、サエコ、一緒に飲んでもいいか。ええ、もちろんです。キリュウさんのために隣を開けておいたんですよ。病人があまり飲みすぎないよう見張ってなきゃいけないですし。そうか、なら話は早い。ちょっと聞きたいんですけど、キリュウさんは女性にアプローチするとき結構マメに気を使うタイプですか。そうだな、自分が照れくさくならねえ程度には気使ってたはずだ。花束を送ったりしたことはありました。そいつは俺の柄じゃないんだな。自分でやった記憶はないが、洒落てるとは思うぜ。人の部屋をバラの花で埋めてやろうってくらい毎日送ってくる男っていたらすごくないですか。お金もかかるし。そんな男はドラマの中にしかいない。少なくとも俺の周りじゃ聞いたことがねえ。結構意外かも。バブルの世代なら普通なんだと思ってました。ホストが客商売でやったりはしていたかもな。だがあれもある意味演出のあるドラマだろう。で、このバラの話は何につながるんだ。実際にそういう男がお前の前に現れたとか。よくわかりましたね。ええ、実はそうなんです。そいつはなかなか芝居がかった男だな。一体どういうやつなんだ。最近偉人町で起業した経営コンサルの社長さん。まだ若くて確か私の一個上です。最初にお店に来てくれた後、同伴のご指名をもらって少しデートしたんです。それからは毎日のように花を送ってくるんです。大量のバラをお店にも私の部屋にも。まあ悪い気はしないですよ。それを迷惑って言ったら私嫌なやつですよね。さあな、そいつは最近の話か。そうですね、ここ1ヶ月くらい。向こうはえらくお前にご執心だな。確かに金はかかってんな。しかも言葉の端々に結婚とか将来とか断るごとに織り交ぜてきます。前に話してた
店で結婚をちらつかせる客ってのはその社長だったってわけか。はい、彼デートの段取りはいいし、女の扱いはすごく上手なんです。細かく気を使ってくれて、話題も幅広くて面白いから、女の子によってはイチコロかも。お前も社長のことをまんざらでもねえと思ってるみてえだ。どうなのかな。でもそういえば、一番もハワイでよろしくやってたみたいですね。千歳ちゃんって若い子と。お、おう、まあそうだったかもな。彼女どんな子です？千歳は富士宮家のご令嬢ってことらしくてな、そういう意味じゃ規格外だ。それは私も聞いてます。あの富士宮家のお嬢様ってすごすぎですよね。最初はただの泥棒かと思って出会ったんだが、俺も春日も随分と踊らされたもんだよ。一番はその千歳ちゃんに素っ裸に向かれて放り出されたんでしょ。いくらなんでも油断しすぎじゃないですか。確かにな。だいたいお母さんと会うためにハワイまで行ってんだから、しっかりしなさいよって思っちゃう。だがそうは言ってもあいつは色仕掛けじゃなく、単に酒の中に一服盛られただけだ。しかも最初は茜さんの家政婦だと聞かされてたし、ハワイに敵がいるとも思ってなかった。油断はしてたろうが、そう責めてやるな。ふーん、キリュウさんが一番の肩を持つんですね。相変わらずあいつは人たらしというか、なんというか、ほっとけなくはなるよな。ええ、それはよくわかりますね。あいつは誰に対しても明けっぴろげだ。何も特別な目で千歳を見ていたわけじゃねえってことなら、お前も安心か。え、別に私は一番が若い子と仲良くしたって微笑ましく感じるだけですよ。そうか、じゃあそういうことにしとくさ。なんか嫌ですよその含み笑い。もうあったまきた。さあこうなったらどんどん飲んでもらいますよ。年上の余裕か知らないけど、落ち着き払っちゃってムカつく。今日は私が桐生さんのこと裸に向きましょうか。ああ、一応ら病人なんだ。一つお手柔らかに頼むぜ。だからその薄笑いは何なんすか。もう、ありがとう。ありがとうございます。
いらっしゃいませ。いただきます。ごちそうさまでした。ありがとうございました。調子いいみ。ああ。体調万全だぜ。孫悲は休みの日には何をやっているんだ。気になるか。まあ休みなどあってないようなものだめだ。最近は時間が合えば格闘技の観戦をしていたりする。体の動かし方など参考になることも多いんだ。ちゃんと仕事につなげてるとは立派なもんだな。ただの道楽さ。プロレスなどで技がバシッと決まった時は実に気持ちがいい。あれはなかなか癖になる。さあ行くぜ。さて始めようか。調子がいいぞ私は。どうかどうした。仕留める。しつけの時間。先ほどの話だが、ただの道楽さ。プロレスなどで技がバシッと決まった時は実に気持ちがいい。あれはなかなか癖になるな。プロレスか。そういえば俺も。昔は子供を喜ばせようとしてドラゴンマスクと名乗ってプロレスをしたことがあったな。懐かしいぜ。それはそれは。え、なんだドラゴンマスクって。よし、開けてみるか。やったぜ。おいてめえ、ボコられる覚悟はできてんか。私の番。さあ
相手してやる。かかってこい。やめんなよ。来やがれ。やるのか。かかってきなよ。どうしよっかな。さっさと来い。やめんなよ。俺の番か。出番が来たな。見とれないでよね。勝負あったな。買えないしな。それなら猫カフェでも行ったらどうだ。たくさんいるぜ。ですよね。いや、いいじゃん。そう思って前に行ったんですけど、猫カフェ新顔の私に常連たちが猫ごとに解説を始めて、初めのうちはありがたく聞いてたんですが、だんだんと鬱陶しくなったと。まあそこまでは言いませんが、猫より人と話す方が長かったな。猫カフェ常連の先輩風か。まあ、悪気はないんだろうがな。だから余計に何も言えなくて。あ、完全に座席を分けてテーブルごとに猫をめでるカフェみたいなのはどうでしょう。時間内は猫とだけ触れ合える。それキャバクラじゃねえか。いい感じだ。絆が深まったぜ。お、餃子が売っているな。いい匂いだ。食べていくか。いや、今はいい。それに餃子は自分で包むのが好きでな。いろいろ考え事をしながら肉種を皮に乗せて包むんだ。そうすると思考が整理されて考えもまとまる。ほう、なるほどな。まあ組織や予算など悩みが多いと大量の餃子が出来上がるわけだが、クミジュルが餃子祭りになる時は孫悲が悩んだ後ってわけか。よし、
ゲームセンターに行ったりするのか。普段はそこまでではないが、先日別の店に行ったぞ。クレーンゲームで欲しい景品を見つけてしまってな。おお、その景品は取れたのか。ダメだった。5,000円も使ったんだけど。結構粘ったな。それなら店員に調整してもらえば。ああ、申し出てくれたが断った。負けた気がして悔しいからな。妙なところで強情だな。それなら今度コツを教えてやろう。クレーンゲームは少し得意なんだ。それは頼もしい。では今度こそ取れるかもな、あのウサギの。ん？ああ、いや、なんでもない。次は確実に仕留める。気合い入ってんな。いい感じだ。よく分かってきた。懐かしいな。調子いいぜ。この辺は草木が多くて気持ちが安らぐな。コミジュルにももっと緑を増やしてもいいのかもしれん。まあ今はかなり殺風景だからな。やるからにはプランターで野菜を育てたりとか、何かしら収穫できるものを植えたら面白いかもな。案外ハマって、そのうち畑とか作り出すんじゃないか。気づいたら森になってるかもな。そういう未来も悪くねえかな。よし、絆が深まったぜ。釣り人が結構いるな。釣りといえば、ハンジュンギともたまに釣りをするんだ。ほう、海にでも出るのか。いや、ただの釣り堀だよ。あいつ普段は割とおとなしいんだが、釣り堀だと妙に饒舌になってな。糸を垂らして普段しないような話をいろいろする。いつも全然釣れないんだがな。それ以上の収穫があるのさ。釣り堀は言葉を交わしやすくなる空間なのかもしれねえな。キリュウさんもどうだ。釣り堀で一緒に釣り糸を垂らさないか。言ったら。はい、いいですよ。皆さんシュレピッピできてます。感じますか、クリパースの高まりを。さあもう一頑張りです。さあ皆さん分かりますか、これがシレピッピなんです。感謝の気持ちを込めて心に念じてください。この言葉です。ヘペトナース。
さあご視聴の皆様、私はかつて一世を風靡した無難著鈴木です。よろしければチャンネル登録の上、ぜひご家族お友達にも教えてくださいませ。釣り人が結構いるな。釣りといえばハンジュンギともたまに釣りをするんだ。ほう、海にでも出るのか。いや、ただの釣り堀だよ。あいつ普段は割とおとなしいんだが、釣り堀だと妙に饒舌になってな。糸を垂らして普段しないような話をいろいろする。いつも全然釣れないんだがな、それ以上の収穫があるのさ。釣り堀は言葉を交わしやすくなる空間なのかもしれねえな。桐生さんもどうだ、釣り堀で一緒に釣り糸を垂らさないか。言ったらあることないことを話しちまいそうだ。それが狙いだからな。いい感じだ、よく分かってきた。相変わらずここから見える観覧車は綺麗だな。孫妃は観覧車が好きなのか。まあな、といっても乗るのでなく眺めるのが好きなんだ。輝いて回るゴンドラは見ていて飽きない。ああ、メリーゴーランドを見るのも好きだな。孫妃と遊園地に行ったら回ってばっかりになりそうだな。いや、別に乗りはしないのか。キルさんと遊園地、まあたまには回る側になるのもいいかもしれん。観覧車、メリーゴーランド、コーヒーカップ、そりゃまた目が回りそうだ。よし、絆が深まったぜ。思い出せ。問題ない。おや、私に何か。申し訳ないが今撮影中でして。単刀直入に言う、あんたはあの無難著鈴木なのか。ああ、ご存知なんですか。いやー、それは嬉しいですね。ええ、その通り。私、正真正銘本物の無難著鈴木です。そうだ、よかったらあなたもご一緒にここでシルピッピしていきますか。どういうことだ。あんたはまた無難著ヘペトナスの教えを広める気か。失礼ですが、あなたはどちら様で。昔無難著ヘペトナスに騙された被害者とか。いや、そういうわけじゃないんだが。冷やかしということでしたら申し訳ない。先ほども言った通り、今は撮影中ですので。ネットに動画を上げて布教しているようだな。あんたはもうそういうのから足を洗ったと聞いたぜ。思った以上に私をご存知なんですね。ですが誤解です。これは別に布教というわけでは。そうなのか。そう言われても本当に誤解か。俺の目には怪しく見える。
またインチキ宗教に騙される被害者が出るようならこのまま素通りはできねえと思ったんだ。まあそういう風に見られるのは慣れています。あなたが見過ごせないと思ったのも無理はない。しかし本当に私にはもうあなたが思っているような危険性はないのです。おい無難長、どうしたの？もっとシュレピッピ教えてよ。ねえ無難長、僕にクリパース溜まってる？シュレピッピ、シュレピッピ。ほら見てください、彼らは私というネットでちょっと話題の動画配信者を見に来た野次馬たち。無難長ヘペトナスの信者ではありません。私のことを面白がって集まっただけで、もちろん私を教祖などと崇めたりもしていない。だったらなんであんたはこんな動画を撮ってるんだ？それはですね、おお、やってるやってる、インチキ宗教の教祖が人気者気取りじゃねえの。ん？今度はなんだ？詐欺で無所にぶち込まれてたんじゃなかったっけ？おいおい、子供たちまで洗脳してんのか？お前ら無邪気な顔しちゃって、昔こいつが何人被害者の人生ぶち壊したか知ってんの？いえ、僕らそういうのよく分かんなくて、すみません、もう行きます。おい、こいつらは。こういう輩に絡まれるのはよくあることなんです。私の動画撮影はすぐ人目につきますから。かつての私の悪行を知っているんでしょう。彼らにとってこれは正義の制裁なんです。無難著ヘペトナス教、てめえどの面下げて動画なんて撮ってんだこら。お怒りはごもっともです。ですがこれは私にとっての食材なんです。どうか邪魔をしないでいただけますか？二度と世間の皆様にご迷惑はおかけしません。ご迷惑かけたくねえなら存在を消すしかねえよ。てめえみてえな社会の害悪はな。食材したいんだろ、早く消えちまえよ。電車にでも飛び込むか？すぐ近くに海もあるぜ。せめて魚の餌にでもなって世の中の役に立てよ。あんた、こんな状況がよくあることなのか？なのに、なんで人目を引くような撮影を？おい、おっさんよ、邪魔すんな。こいつは俺らのおもちゃなんだから、横からしゃしゃってんじゃねえぞ。おい、私は自分が実践してきたインチキ宗教の手口を動画で解説してるんです。それをネットに上げることで少しでも世の中の役に立てればと。どういうことだ？さっきみんなでやっていたシュレピッピの修行は、集団で同じ動きをすることで同調圧力を生みます。そうやって思考力を奪い、シュレピッピをやらせ、その結果をクリパースというポイントに反映、信者同士を格付けし伏せ臨著すればより多くのクリパースを詰めると説く。伏せ臨著とはお伏せのことです。つまり教団に多額の寄付金を納めさせる。こういった手口を動画で解説し広く周知すれば、別の新たなインチキ宗教の被害者も未然に防げる。実際私の動画を見たおかげで詐欺を見抜けたと視聴者にコメントをもらうことだってあります。嘘ついてんじゃねえぞこれ。前科者が昔の犯罪自慢して動画の再生数稼いでんだろうが、そんな真似が許されると思ってんのか。動画の収益なんてほとんど出てませんし、出ても全て被害者の会に寄付しています。私の食材に終わりはありません。なるほど、そういうことだったのか。何納得してんの。
バカなのかよ、おっさん。こいつは詐欺師なんだぞ。口から出まかせだ。こんな社会の敵はな、徹底的に潰して見せしめにすんのが正義なんだよ。俺はこの無難著鈴木の言葉を信じる。簡単に騙されるバカで悪かったな。うっ、放つよこの野郎。さっき蹴飛ばした三脚をこの人に返して詫びろ。他人に正義を振りかざすんなら、まずはそれが最低限のマナーだ。さすがインチキ宗教の開祖だな。あっという間にバカを一人洗脳しやがった。理解不能だぜ。気持ち悪いんだよこのゴミクズどもが。ぶっ殺してやるよ。楽しませてもらうよ。ほっ、てくれよ。仕組んでせーよ。せーよ。私の番。来やがれ。ほら来い。来やがれ。脇が甘いな。どうしよっかな。相手してやる。かかってこいや。なんだ。どうした。目障りだ。仮面だよ。どうした。どこんじょう。行くぜ。来ないのか。終わらせる。よし。楽しませてくれよ。やる。仕留める。ほら来いよ。私の番。相手してやる。ほら来い。見せてあげる。それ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 。死ぬ。どこ見てんの。いざ決めるぜ。俺の番か。目障りだ。いけるな。死にてえやつだ。かかってこい。知らないから。消えろ。相手してやる。
捨てたもんじゃねえな。今日は買ってやるよ。寿命縮んだぜ。もしかしてあなたは桐生さんではありませんか。広島の尾道でお会いしませんでしたか。一緒に戦ってくれましたよね。だいぶ雰囲気が変わったようで今まで気づきませんでした。すみません。あいにくだが人違いだ。俺は桐生って名前じゃない。そうですか。でもだとしたら不思議です。何が不思議なんだ。私が過去の贖罪をしていると言ったら根拠もないのにすぐ信じてくれましたよね。口先だけと疑われても仕方のない状況です。なんせ私は詐欺師として刑に服した前科者ですから。でももしあなたが桐生さんだったら私の言葉を信じてくれたのも合点がいきます。広島では共に戦い私の背中を押してくれた桐生さんのおかげで私は
今日までブレずにいられた。ほら、覚えてませんか、キリュウさん。あなたが別れ際に私にかけてくれた言葉。悪いな、無難長鈴木さん。やっぱり人違いだ。俺はもう行くよ。ねえ、キリュウさん、お願いしますよ。やっぱりキリュウさんなんでしょ。こんなところでまたあなたと会えたのはきっと何か天のお導きですよ。あなたの目から今の私を見てどうでした。私はちゃんと罪を償えていると思いますか。もし神様ってのが本当にいるとしたら。え？犯した罪とまっすぐ向き合う人間を悪いようにはしねえはずだ。やっぱり桐生さんじゃないですか。それが以前別れ際にあなたがくれた言葉ですよ。頑張れよ、無難長鈴木。悪いな、今の俺にはこれが精一杯なんだ。前方確認よし。行けてないな。前髪整えてもらいに行こうかな。なあ、髪切ってもらってる時なんか話とかする？え、もうそれなりに当たり障りのない話だけど、最近見つけたカフェの話とか。それくらいならいいよな。なんかあったの？前に髪切りに行ったらよ、担当してくれた兄ちゃんが、彼女いるんすか、仕事何してるんすかとか聞いてきてさ。こういう質問する人ってよ、今全無職です、って言われた時の最適解持ってんのか。覚悟を持って聞いてほしいんだよな。めんどくさい客だな。その担当のお兄さんとはどうだったの？やつは覚悟を持ってなかった。そこにいたのは無言の利用者と小ざっぱりした無職だけよ。どんまい。いただきます。いただきます。ごちそうさま。ありがとう。
すまなかったな。さあ戻るか。もういいのか。はあ、おかげで墓もきれいに掃除できたし、報告も済んだ。どんな人たちだったんですか。みんな俺の家族だ。血はつながっちゃいないが、そんなことは関係ない。俺の大事な家族だ。ここに来るたび妙な気持ちになる。俺は後先考えられねえ年だからよ。誰よりも真っ先に死ぬもんだと思ってた。なの俺がみんなの墓に手合わせてるんだからね。キリュウさん、久しぶりに手合わせに来てみりゃ風間の粋な計らいだな。伊達さん。よう。お連れさん方は問題ないんだろうな。あ、ああ。桐生さん、お知り合いで。あ、あ、なら会っちゃまずいんじゃ。大丈夫だ。この人は全部わかってる。そうか、あんた伊達刑事か。お前は孫飛だな。偉人町裏の顔役。はあ、どうやらまだ厄介ごとに首突っ込んでるみたいだな。キリュウさん、俺たち先帰ります。きっと積もる話があるんでしょ。すまないな。いえ、それじゃあまた後で。すまねえな、気を使わせちまった。だがせっかくだ、ちょいと昔話でもするか。時間はあるのか。ああ。まあ、お前と久しぶりに飲むならここだよな。とはいえお前はそれ一杯だけだ。俺は好きにやらせてもらうぜ。ひでえことしやがる。ママはいないのか。今日はたまたま休業日だ。そういうことにしておくよ。ありがとう。痩せたな。正直驚いた。そうか。伊達さんにはわかるか。そりゃな、お前を追っかけた時間についちゃギネス級だ。そんなに悪いのか。はあ、医者にはなんでこんな状態で外をぶらつけてるのかって呆れられたよ。別に大道寺一派に義理立てしてるわけじゃねえんだろ。ハワイで遥かに似た子に出会ったんだ。ダニって言うんだ。うん。何の罪もないガキが大人の勝手な都合に振り回されて命まで取られようとしてる。放ってはおけねえんだ。お前はいつもそうだな。一にも二にも人のためだ。残りの時間くらい自分のために使ったらどうだか。難波たちにも言われたよ。けどお前は昔からそうだったからな。こうなってからよく考えるんだ。思えば俺の人生はあの時、錦と由美が死んだあの時一度終わりかけていた。それを引き止めてくれたのは伊達さんの言葉だったんだよ。俺は何か言ったっけか。とぼけるなって。
かけがえのないものを守り続けろ。どうやらそれが俺の原動力らしい。ならまだやすやすとはくたばれねえな。守りてんだろその子のこと。ああ。じゃあ今は英気を養う時間だ。まだ時間はあるのか。久しぶりに会ったんだ。嫌でももう少し付き合ってもらうぜ。望むところだ。お帰りなさい、キリュウさん。結構飲んじゃいました？大丈夫だ。一杯だけにしておいた。特に問題はなかったのか？ああ。時間があればまたちょくちょく会うことにした。構わないか？もちろん。ただ酒はほどほどで頼みますよ。ああ、分かってる。本当に分かってます？本当にほどほどですよ。かなわねえな。ああ、約束するよ。それじゃあ今日のところは春日のアパートに帰りますか。始めよう。やるか。やるのか。ほらほら、仕留める。しつけの時間。死ね。下がってこいよ。はぁてむい。そりゃ俺の番か。目障りだ。かかってこいよ。どうかみたいな。逃がしねえぜ。終わらせる。頑張りますか。やるか。調子出ないな。私の番。強くなれるだな。人生これ成長ってな。素直に喜んでおくか。校長だ。
消えがる。私の番だ。よし。ほら来い。どうした。なあ。ほれほれ。脇が甘いな。で、我が高いよ。私の番。動けねえ。見せてあげる。それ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 。出番が来たな。どれ。離して。俺の番か。やるのかよ。寝てろ。やるか。仕留める。どうなってん。どうしよっかな。下がってこいよ。容赦しない。はい、おしまい。見た勝負は俺の活躍。ことあったな。ふかしてんじゃねえぞ。いつでも行けるよ。私の番。恥かいて知らないで。なめんなよ。やるのかよ。やるのかよ。仕留める。どこにいるんですか。頑張りますか。見さらせ。あたれ。私の番。行くぜ。ホームで。何も見えなくなりました。それ相手してやる。うっかー。ほっ。あらあらやる。どこにいるんですか。せい。出番が来たな。どうしよっかな。俺の番か。やったろうぜ。見
いい感じ。懐かしいな。いっと、いらっしゃいませ。ありがとう。ありがとうございます。やるか。頑張りますか。エモいぜ。あっためてきた。
そうだ、桐生さん、知ってます？そういえばここの近くに伝説の裏吹屋がいるんです。伝説の裏吹屋？私も一番と一緒に何度かそいつから買い物したことがあって、本当は客として認められるテストがあって、それをクリアしないと会えないんですけどね。今日は私もなんちゃんもいるし、顔パスで買い物させてもらえると思う。ああ、チャウカーラのことか。あいつが伝説だなんて大げさだよ。よくわかんねえが興味深いな。近くなんだろ？よかったら案内してくれるか？ええ、もちろん。ほら、キリュウさん、このはしごを降りた先に伝説の裏吹屋っていう人が立ってるの。わかった、じゃあちょっと行ってみるか。よし。体調万全だぜ。お前たち、ずいぶんとにぎやかに来たもんだな。俺のいるこの場所は裏の世界だ。観光をするようなノリで来るんじゃない。あいにくこの町でお前が商売できているのは私が黙認しているからだ。これから先も続ける気なら身の程をわきまえるんだな。コミジュルの女王か。なるほど、わかった。あんたがいるんじゃ何にも言えんな。とはいえ一人俺の知らん奴がいる。誰なんだそいつは？こちらは私の客人だ。紹介は以上だよ。それでも不足があるのなら言ってみろ。孫妃の客人だが、どこかで見たことがあるような。な、孫妃、こいつの名前は何だっけ？ああ、こちらはチャウカーロンだよ。チャウカーロン、チャウカーロン。人の名前を聞いておいて、そっちは名乗らないのか？どうも気に入らんな。フェアじゃない。この人は鈴木太一さんっていうの。これでいいでしょ、チャウさん。どうかな。日本人の名字で一番多いのが佐藤だ。その次に多いのが鈴木だという。それがどうしたっていうの？いい加減につけた偽名といったところか。英語で言う準ドゥみたいなものだろう。仮にこの人が偽名だとして何の問題がある？鈴木さんの身元はこの私が保証してるんだ。そろそろくだらんおしゃべりはやめて、武器屋として商売を始めたらどうだ？いや、そうはいかない。なんだと？おい、お前、もっとよく顔を見せろ。いや、いいんだ。帰らせてもらう。もう買い物する気が失せたよ。なんだと？待て！おい、待つんだ。わかったぞ、お前の正体が。昔と雰囲気が変わったな。気づかなかった。
お互いに年を取ったということか。あんたが何の話をしてるのかさっぱりわからねえな。そうか。だがお前が誰だろうとこのまま返すわけにはいかない。最初に言ったはずだぞ、ここは裏の世界だとな。チャウカーロン、お前自分が何をしているか分かっているのか。この私を敵に回そうというんじゃないだろうな。いや、ソンヒ、あんたの方こそ裏社会の掟に背こうとしているんだぞ。素性のわからん相手を不用意に連れてきた挙句、一方的に取引中止だと。そんな真似をあんたが許すというのなら、異人町の裏社会はもうコミジュルを信用しない。なるほど。だったらどうする？腕試しと行こうじゃないか。俺はいつもそうやって新しい客を品定めしているんだ。直接手合わせすれば、その男の正体も確かめられるだろうしな。俺があんたに勝ったら客として扱ってくれるんだな。それでも小うるせえ詮索もなしってわけだ。そうだな、いいだろう。いいのかい、鈴木さん。俺は昔から商談ってのが苦手だったんだ。その代わり拳で語ってきた。いくら言葉を尽くしても伝わらねえ相手には結局こいつに限る。実に面白い。同感だ。蹴りをつけよう。楽しませてもらうよ。やるか。さて、どうした？気がたぎるぞ。仕留める。空くれてやる。受け止める。私の番。頑張りますか。合わせるぞ。行くぜ。私の番。どこ見てんの。どうしよっかな。逃がしゃしねえぜ。相手してやる。遊んでやる。容赦しない。出番が来たな。おじけづいたか。見さらせ。俺の番か。やるか。脇が甘いな。やっ、そこだ。私の番。おじけづいたか。やるのかよ。どうした。
見せてあげる。どっさい。行くぜ。終わらせる。どうだ。ナマスギリにしてやろう。力の差を見せて。逃がしゃしねえぜ。止まんねえ。きっついな。どうし、見さらせ。一息つこうや。乾杯。乾杯。俺の番か。気がたぎる。負けられない。調子がいいぞ、私は。力の差を見せて。おじけづいたか。さあ、どうして血がたぎる。かかってきなよ。おじけづいたか。さっさと来い。ほっ。ほら、すまねえ。血を止めねえとやるしかねえか。どこ見てんの。おじけづいてやるのかよ。血がたぎるぞ。よし、おじけづいたか。回復だよ。死ぬ。気がたぎる。必殺。よっこらせ。乾杯。乾杯。ほれほれ。どうしよっかな。ここで決める。死んでる場合じゃないわよ。ねえ、起きなさい。いい夢見れたよ。ナマスギリにしてやろう。しけつすぎた。感知。頑張りますか。全力全開。傷が深い。体が重い。行けろ。打ち取ったり。悪くない気分。まだまだ強く見とれないでよね。しらじらしいことを。お前は俺の本当の名前を知っているんだろう。本当の名前。ああそうだ、何年も前に俺はこいつと死闘を繰り広げた。俺の本当の名前はラウ。お前の名前はチャウカール。他の名前で呼ぶつもりはねえぞ。
お前も商売人ならそれで十分なはずだ。何？そして俺の名は鈴木太一。もうそこから先の詮索はよしてもらう。勝負に勝ったらお前は俺を客と認めると言った。裏社会の口約束は重い。特にコミジュルの女王がその場に立ち会った時にはな。ふああ、その通りだ。異論はないね、チャウカーロン。貴様、何の真似だ。大した強さだったぜ、チャウカーロン。だからあんたの扱う武器なら期待できそうだな。当たり前だ。この俺は伝説の裏武器屋なのだから。ふう、一時はどうなるかと思ったけど、これでやっと普通に買い物できるのね。ああ、うちで買い揃えた武器だったらお前たちはどこまでも強くなれる。そうだな。きっとあの堂島の竜を殺すことだってできるぞ。そうか、つまらねえ売り文句だ。まったく、もう余計な口を叩くな、お前は。しびるんじゃねえぞ。後悔するなよ。やるか。恥かよ。仕留める。空くれてやる。あげて止める。どうしよっかな。遊んでいるか。頑張りますか。どうした。狙うか。行くぜ。どこ見てんの。しゃあ。私の番。どうした。脇が甘いな。いや。そうそう、この方。出番が来たな。合わせる。勝負あったな。これだな。変顔で。よし、取れたぜ。
いらっしゃいませ。いただきます。いただきます。やっぱ冷やしトマトは外せねえよな。シンプルでうまいぜ。そうっすね。もちろんこのトマトもうまいっすけど、さらにうまいトマトがあるんですよ。ほう、どこにあるんだ？俺が趣味でやってる家庭菜園で育てたトマトです。そういえば足立さんにガーデニングのやり方を教わってたわね。トマト作ってたんだ。おいよ、小さい畑耕して大事に育てたトマトは格別だぜ。カラスとの戦いは壮絶だったけどな。うん、カラスね。ってまさか拳で解決したんじゃ。そんなわけねえだろ。ちゃんとカラスよけとかあらゆる工夫をしたさ。 CD 吊るしたりとか。 CD ってカラスに効果あるのか？少なくとも俺の菜園にはなかったっすね。 CD の隣で普通にトマトつつかれてました。ダメじゃん。結局対策はどうしたのよ？いろいろ試したが、カラスが来るたびにカーテンを開けて睨みつけるを繰り返してたら何も近寄らなくなったな。カーテン開けて睨むだけ？カーテン開けて睨むだけ。無言のまま何もしない。ただただ睨むだけ。それはマジで怖いわね。私がカラスなら二度と行かないわ、その農園。そういうことよ。美味しいトマトのため俺は睨み続けてやるぜ。それじゃあ私も家庭菜園やってカラスに困ったらなんちゃんを呼ぼうかな。ああ、いつでも睨みに行ってやるぞ。難波の目力ポスターをホームセンターで売ったら案外ヒットするかもしれねえな。ごちそうさま。ありがとうございました。